さっきドリアンファームから今はあのヘナンの最大のモールの、クイーンズベイに来てます。ちょっと今携帯がぶっ壊れてショックを受けてます。あーひどい。人数制限あるね。ちょっとトイレ行きたい。初めて来たな、あのロックダウン後っていう、あのチャイニーズニューイヤーの時にねちょっと来ようかって話もしてたけどロックダウンになったからね。どうしようかな。携帯でも携帯さ取り替えようとしてたじゃん。まあまあもうぶっ壊れてたからね。もう取り替えなく、でもここに入れる癖直さない時にまた落ちてた。そうだよね。でよかな、まあ、これでやっちゃったからもう入れることはないだろうな。またこれより大きいの欲しいな。これハリラヤのあれだよね、飾りだよね。ハリよりさ、あのマレーシアの人多いね。そうだね、多いね。なんかドリアのお腹がややいっぱいなんだけど、お昼食べる。なんかちょっとつまむぐらい。あちょっとなんかちょっと食べるぐらいでいいかな。ここでちょっとあの熱冷まし用の漢方を飲みに来ました。アーバルジェリー、これが何ですか。ジェリー。あ、はい。味はあの何何ていうの、苦い。味は苦いです。ほんのり甘い。あのいわゆる漢方の味。店があって、そこでなんか有名なスターとか来てたよ。来てるっていう写真があって、なんだっけ、ジャッキーチェンだっけ、その辺が来てたような気がする。これを飲んだ。なんだ、木の根っこみたいなのが入ってる。あー、ほんとだ。木の根っこみたいなの信じてる。なんかの実だね。これなんかの実だね。この辺が根っこっぽいよね。スライスしてるよね。ねえ、うん、してるしてる。トラディショナルチャイニーズハーバルティー。まあ漢方だよね。もう漢方ですね。苦いけど。これじゃない？ん？あ、それなんだ。これだよ。乾燥。それ書いてある。だってこの字が書いてある。なんか研究発見みたいなことが書いてある。これだ。ほら、これだよ。ああ、本当だ。なんかいろいろこういうのが入ってる。なるほど。ニガウリの干したやつ。ニガウリってゴーヤってこと？ゴーヤじゃない。ゴーヤが干したの。何の傷だ。銅銅が入ってる。
パイシーメキシカンライスって書いてあるよ。メキシカンライス。別に見てみる。あ、結構入ってんな。メキシカン結構入ってるよ。なんだろう。でもあんまりなんか自分のメニューは魅力的には映らなかったな。食べるね。ナンドス。ナンドスってなんだろう。ナンドス。ナンドスって。なんです。なんですか。なんです。いまいち何なのかがよくわからない。メキシカン系？メキシカン系なの。ほら、なんかチキンと。あ、本当だ。本当だ。もうがっつり映しちゃったけど。人が食べてるもの。寿司だよ、ここは。寿司キングだよね。クイーンズベイモールのフードコート、クイーンズホール。あー、結構人いるな。どうする？入れるのか、これちょっと減ってきちゃうよね。お腹空いちゃうな。わあ、結構人いるな。チリパンミーすごい並んでる。これチリパンミーなんだ。好きだよね、チリパンミー。マレーシアのスナックフード的なやつだ。チリパンミー。コピティアムもやってるな。あ、ジュースバー。うーん、ホッケミー、あ、やってない。ホッケミーはやってない。あー、そっか、あそこ美味しかったんだよな。入らないとだね。出ちゃった。ビーフフォーみたいなやつ。普通にフォーなんだと思うんだよな。なんて言えばいいんだろうね。フォー、うん、多分フォーだと思うよ、これ。麺が入ってるんですか。入ってる、うん、いわゆるベトナムのフォーとは違う味。中華っぽいね。うん、あ、
どことなくね、バクテーに近いんだもん、うん、バクテーになんか、バクテーに麺が入ってるよね。まあね、バクテーに近いねか、うん、なんか漢方っぽい、ね、なんか前のパッタイっていう、なんかちょっと違う漢方っぽい味するし、パッタイとまたちょっと違う味がする。うん、あ、そっちも、うん、マレーシア風味になったのかな、うん、ごちそうさまでした。これからちょっと今ね、フードコートで飯を食べて、でこれからカフェに行ってちょっとやってみます。Thank you.